では B ブロックでございます、はい、B ブロックの初点数全員どうぞ。Bye.
おめでとう、ありがとう、また会おうね、元気でね。今日で
たは無邪気に何度も言うの離れていても大丈夫だよ好きよ好きよ今まであった誰よりずっと好きよ好きよあの日のまま好きよ好きよずっとあなたのそばにいたいけど好きよ好きよでもさよならでは泉先生よろしいでしょうか。はい、はい、では1位の方から順に発表をお願いいたします。はい、それでは準々決勝 D ブロック結果を発表いたします。まず第1位は アンチ・ベガ・コロンビア。おー、1位でございます。来ました、やりましたね。どうですか、実感ない、はい、ね、お父さんのボクシングで ね、今コロンビアに行ってるところですけども、ね、どうも実感ないくらいやっぱ嬉しいですか。でも明日でも準決勝まで行きましたので、ね、頑張ります、はい、明日大丈夫です。明日予定が詰まってる感じの頑張りますね。はい、わかりました、頑張ってください。おめでとうございます。1位でございます。すごいですね。それでは行きましょう。それでは第2位の発表をお願いいたします。はい、それでは第2位はコジマユリア。おめでとうございます。おめでとうございます。おめでとうございます。いかがですか。ありがとうございます。いや、やりましたね。いいということで準決勝ですから明日磨いて、明日も頑張るので応援よろしくお願いします。はい、よろしくお願いします。おめでとうございます。いいでございます。はい、さあどんどん行きましょう。続いては第3位の発表お願いします。はい、続きまして第3位はリョウガ・アカギ・フルレット。終わって泣いて発表でまたマイク持ってください。はい、さあどうですか、突破です、準決勝。もう自分で全然納得できるパフォーマンスができなかったんで、正直いけると思ってなくて、本当に嬉しいです。ありがとうございます。はい、なんかすごい話ですけども、明日はね、もう納得いくようなパフォーマンスできるように、はい、もうリベンジっていう感じで頑張りたいと思います。はい、頑張ってください。やっぱりここまでが審査に対象なんです違うんですよ、気持ちが出てるだけだ。そうです。というわけで第3位でございます。おめでとうございます。さあどんどんいきましょう。では第4位の方お願いいたします。はい、それでは第4位はあらゆりの声だ。明日準決勝ですけども、ちょっと終わった後に、ちょっとあまり声が調子良くなかったので、佐藤さんに行ける気しません、すいませんと謝っちゃったんですけど、なんとか行きますので明日もお願いします。はい、明日も頑張ってください。ありがとうございます。いいじゃないですか、そんな、ね、気持ちがありますけども、では残るはあと2席。では第5位の発表をお願いいたします。はい、それでは第5位はハズキ・アスカ。さあ来ました、第5位でございます。ありがとうございます。さあいかがでしたでしょうか。そうですね、ちょっと声もカサカサだったんですけれども、あとなんかこうアイドル性が大事だったじゃないですか、はいはいはい、準々決勝、ね、ちょっとセクシーな感じになっちゃったんで難しいかなと思ったんですけど、あ、なるほど、はい、でも良かったです。突破しましたし、5位で突破したら明日ちょっと遅めの時間なんで、喉、も整えてゆっくり寝てしたいなと思います。はい、はい、ありがとうございます。ありがとうございます。さあ残
ホルモン&彦関。では第6位の発表お願いいたします。それでは最後です。第6位はスミレメルティーハート。さあ来ました、おめでとうございます。ギリギリですよ、やりましたね。ちゃんと審査は結果発表起きてました、はい、今起きてます。終わった後寝ちゃってあって言いましたからね、夢じゃないですよ、夢じゃないですよ、明日準決勝ですよ。頑張ります。はい、頑張ってください。おめでとうございます。 D ブロック7番のアンジーベガです。今回はなんと1位になってしまいました。とても嬉しいです。準決勝も頑張ります。よろしくお願いします。B ブロック6番大宮アイドール小島ゆりこと小島ゆりやです。 B ブロック2位で通過できました。ありがとうございます。去年は準決勝を敗退してしまったので、去年のリベンジができるように明日はもっと磨いて頑張りたいと思います。明日も応援よろしくお願いします。ありがとうございます。 B ブロック8番のフルーレットの量が上がりです。本日はありがとうございました。結果として3位にならせていただきました。しかし思い通りのパフォーマンスができなかったので、明日の準決勝でしっかりパフォーマンス頑張りたいと思います。応援よろしくお願いします。ありがとうございました。はい、B ブロック5番だった、ポエムの新井ゆりのです。今回は、4位という結果をいただき、無事準決勝を進めることになりました。皆さん、ファンのみんなの応援と自分の力を信じて頑張れたので、明日の準決勝も頑張って決勝に行きたいと思います。応援よろしくお願いします。はい、 B ブロック10番葉月明日香です。前回も今回も準々決勝ちょっと順位が低くて悔しいんですけれども、準決勝は1位目指して頑張りたいと思います。ありがとうございました。はい、 B ブロック9番のメルティーハートすみれです。今日は6位で通過させていただきました。ありがとうございます。もうまさかまさかだったので、で準決勝とか決勝も明日なので、もう今日は寝ずに頑張って準備したいと思います。これからも応援よろしくお願いします。バイバイ。